充実キャリーバッグ。なんかちょっとライフこんな感じだった。全部ちょっとナイスイン。おはようございます。じゃないです。こんにち は。練習を終え雨も止んだのでハーフ回ることにしました。寒いよね。ちょっと雨上がりで寒いね。寒いけどね。曇ってるからね。そう。でもハーフ頑張って、ハーフだけでもやりたいってなっちゃったんでやります。はい。今日のテーマは、今日のテーマ私は、うん、ダボをどうやったら打たないで回れるか、うんうんうん、はい、まあこうダボ打った時に、うん、あここがダメだったっていうのを反省しながら、うんうん、回りたいなと。ダボを打たないゴルフ、ね、大ちゃんは、うん、私は今日はトリを打たないゴルフ。そうね、目標をね決めて、うん、ハーフ頑張りたいと思います。お願いします。昼一です。でも木の方向だよ。5番ウッドを短く持って軽く。ここはピンが右にあるんですが、花道に7割。やっちゃったね。脱力して手が緩んじゃった。手が全部緩んじゃった。頑張れ。左足に置いて低く出す。右足でした。右も逆になってる。飛んでる位置に置いて。ちょっと出すぎたかな。あーやばい。止まれ。グリーンがちょっと速くなっているそうです。あれをワンパスで入れないとダボだよ。あ、さっきのあれゴミの見つけて、そうここですね、ワンカップ。うん、このゴミにペースを出す。広い。でもちょっと左目がいいね。はい。いきます。うん、ナイスショー。ぬかるんでます。下が8番。100ヤード。100ヤード。はいよ。ちょい手前、うん、なんかちょっとライフこんな感じだった。47位ですね、はい、オッケー。チッパーです。あーつっかいし、もうこっちがコースでチッパー使ってる人初めて見た。本当に？嘘初めて見た。嘘意外と早いよ。おー意外と切れた、
ナイスナイスボギー。枯れ木の方ですかね。イエス、はい、枯れ木にクラブを。あのピンに対して3打目がどうやったら寄せやすいかっていうふうに考えるわけ。でも当然あのピンに対して左に行ったら左ちょっと難しいわけで、あの右のバンカーからあのピンも難しいから、ピンに向かってまっすぐかちょっと右ぐらいのあの花道狙っていって花道からアップ。あのね、ピンのちょっと右から攻めてほしいな。ちょい右、うん、ちょっと右からフックボールで打った方がアゲンストに食われないから、それ狙いで。うわぁ、相当うまく打てましたね。止まった。びっくり。今日はいつもよりスタンスを狭くして、なるべくボールを左に置いて転がりをよくして打つ、はい、練習です。スライス目標を近くに。もう大きいね、後ろが。後ろが大きい。目標を近くに置く。こいつだな。こいつです。もっとちっちゃく。ナイス。